奴はリーゼント伸ばしすぎ剤で、俺が追い続けていた星だったんじゃ。え許してあげて、それぐらい。お。なんだ、どうした？めっちゃついてきよるけど。なんかすごいおしゃれよね、入り口、ふみちゃんち。なんで家までついてきてるの？当然です。私は妖怪羊、アイラちゃんの羊ですから。羊？って、ちょい待ち。ちょっと羊ですよ。羊。私の役目はアイラちゃんのお世話をすることですから。ウィス。お世話なんて頼んでないよ。別に助けてほしいこともないし。まあまあ、そうおっしゃらずに。妖怪と友達になるためにも、私のサポートが必要になると思いますよ。それはそうだけど、友達になること前提なんやね。妖怪がそばにいるなんてあんまりいい気分じゃないし。行きますよ。さあさあ、お家の中へ入りましょう。私の新しいお家、楽しみです。ウィス。大丈夫かな？まあでも家族には見えんけんね。ズバニャンとの出会い。ってことで今回もやっていきたいと思います。やっと今回やっぱ、お、取り憑かれている。ただいま。めっちゃ喧嘩しよる。たまには家事の一つくらい手伝ってくれてもいいじゃない。あなたはいつもいつもいつも私にばかり押し付けるんだから。僕は仕事で疲れが溜まってるんだ。家のことはママがやるべきなんだ。ふみちゃんのお母さんは専業主婦ということ。またやってる。夫婦というものは親友のようでもあり、敵のようでもあり、複雑なものです。そういうもんなのかな？ミス？それにしても、あの居候は置いていて構わないんですか？誰誰？え？居候って？ミス。お二人の仲が悪いのは、この部屋に住み着いてある妖怪の仕業のようです。妖怪？どこに妖怪がいるの？そんな時こそ、妖怪ウォッチの出番です。妖怪レンジで妖怪を探してみましょう。あれじゃない？これ夫婦のやつで、ドンヨリーヌとホノボーノのやつやない？潜んでいる妖怪を暴け。何かがいる。なんか毎回か。怖い。レーダーの様子がおかしい。レーダーにハテナが表示されていつもと違う反応をしているときは、Y ボタンを押して妖怪レンズを起動し、あたりを探してみましょう。意外なところから妖怪が見つかるかもしれませんよ。妖怪レンズで妖怪を見つけよう。おい。もうおったよ。もうおったよ。ほら、ドンヨリーヌじゃないこれ。多分。はい、来たー。さっきのほのぼーの呼んでこよう。ドンヨリーヌを見つけた。さっきっていうか、まあ、前回かな動画で言うと。ボボジョワン？あなたは私が見えるの？ボボジョワン。ボボジョ、え？あ、はい、この時計のおかげで。ジュバン？それで、ご用は何なの、ジュバン。出て行きなんてひどいこと言わないわよね、ポポジョワン。え？いや、その、ウィス？説得するのは難しそうですね。それなら力づくといきますか。強そうだけど、力づくって、もしかして戦うの？私と戦う気なの、ジョワン。でも女は強いしなのよ。ミミン。拙者の出番だミン。容赦しないミン。なんかあれよね、見えてなかったら普通に動くんかもしれんけど、え、でもどうなん？妖怪って物が動かせるってことは、このさ、ドンヨリーヌがおる場所は通れんってことなん？トリアーだミーン！強いミーン！これでジバニャンの出番ってこと？どこで出やん？一発で？ダメね、全然歯が立たないわ。仲間を探しに行くってことなんかな？もう終わりなの？ボボジョワン。思った以上にお強いようですね。仕方ありません。新しい妖怪の友達を探しに行きましょう。妖怪の友達を作りに行くってこと？その通り。この桜ニュータウンにもたくさんの妖怪が潜んでいます。とりあえず3匹ほどの妖怪と友達になってみましょうか。行きますよ。外へ出て家の周りを探してみましょう。レーダーの反応には十分にご注意を。たくさん増やそう、友達妖怪。バトルに勝てば友達になれる？バトルに勝利すると倒した妖怪が友達になることがあります。ただし、妖怪によっては簡単に友達にならない妖怪もいます。バトル中に妖怪の好きな食べ物を与えると友達になりやすいですよ。でもまだお金がそんなにないんじゃないかな。友達妖怪を集めて5匹にしよう。
5匹とりあえず3匹じゃなかったん。ウィス、アイナちゃん、ちょっと待ってください。何？これから妖怪たちとバトルになりますので、ぜひこれを持って行ってください。回復薬。梅おにぎりを3個手に入れた。いいね、梅おにぎり。ウィス足りない分はコンビニでも調達できます。備えあれば憂いなしです。ウィス。持ち物を使おう。手に入れたアイテムはここから使おう。手に入れたアイテムはメニューの持ち物で確認できます。食べ物や道具はアイテムを選んで使うことができますよ。妖怪の HP が減っているときは食べ物を与えて回復しましょう。桜町には数多くのお店があり、お店によって扱っているものが違います。便利なコンビニ、ヨローズマート。いいね。例えば、圧巻ベーカリーではいろんなパンが買えますし、ヨローズマートでは買い物だけではなく、いらないものを売ることができます。友達にしたい妖怪の好きな食べ物はお店で買って用意しておきましょう。圧巻ベーカリーって私いつも思うんやけど、めっちゃいいよね、語呂が。すごい好き。妖怪のおる場所はわからんねやっけね。お、何か反応が。どうやって何をすればいい？はい、レンズか。どこだ、どこだ、どこだ。おらんくね。とりあえず、こういうこと？妖怪の気配がする。今何かが。ここにおるのは、お、君は、誰やっけ？手招き？見つけてないやろ、それ。何にも映ってなかったやん。導きやった。導きやった。導きは襲いかかってきた。ちょっと可愛いよね。やっぱひもじいとかよりは可愛い子が欲しいもん。敵に味方にアイテムコマンド。食べ物で味方の HP 回復。味方がピンチになったらアイテムで食べ物をあげて HP を回復しましょう。セミマル、ストーリー上でやられとったけど、大丈夫よね。敵にあげれば友達に。敵の妖怪にも食べ物をあげられます。友達になってくれるかもしれませんよ。妖怪にも好き嫌いがあるので、その妖怪が好きそうな食べ物をあげましょう。ただし、敵の妖怪には1匹につき1つしかアイテムをあげることができませんので。これさ、見れんのやっけ？相手の。好きそうなやつかどうか使えんやん。ちょっと待って、敵に、あ、相手に使う、相手に使うボタンが違うんか。 OK、 どうよ、いいじゃん。やった、褒められた。ちょ、技使おう、技。カッチカッチ、撃て撃て撃て。ちょ待って、これ撃つのめっちゃ難しくない？カッチカッチ、これ撃つのめっちゃ難しくない？カッチカッチ、タッチパネルが欲しい。とほほの方。よっしゃ、行くぜ。合わせろ。一回だけかと思った。何回かあった。ミンミン切り。技、難しいね。とほほミス、また技 OK になっとった？どう？仲間にはなったかい？どやどやどや。ちょ、そこが重要なんやけど。あ、来た！倒した導きが近づいてきた。あ、そっか、今の2匹。そっか、トホホギスがおったんか。忘れとった。それ合わせての5匹ってこと。お前、なかなか気に入ってよ。友達になろうよ。導きと友達になりますか？なりましょう。導きと友達になった。これ、いつも思うんやけどさ、なんなん？泣き声な。そのまんますぎん？いや、ニックネームはいいです。導きの情報を妖怪大辞典に登録した。まあ、でも最初のうちはね、結構、同じような妖怪しかおらんねやろうな。導きの妖怪メダルを手に入れた。イエーイ！妖怪大辞典の封印が一つ解かれた。導きの妖怪メダルをそのまま持っていくことにした。自由気ままに戦う妖怪たちですが、実は4つの戦法を使い分けています。戦い友達妖怪。砲撃、妖術、ガード、取り付く。の4つです。しかし、たまにサボることもありますが、そこは許してやってください。ウィス。なんかめっちゃ頻繁にサボるよりこうらん。バトルのヘルプが追加されました。メニューから確認できます。同じ場所でもおるんかな。あ、でもここ、何も反応してないね。そういうことか。そういうことか。あ、このあたり。でもこれセミマルな気がするな。
え、違う。これ誰やっけ？なんか栗みたいなやつ。イカ栗みたいな。イガイガ栗を見つけた。結構そのまんま。イガイガ栗は襲いかかってきた。狙うコマンドで集中攻撃。狙ってピン発射。集中攻撃。敵と上手に戦う方法。それは、みんなで一匹の敵を集中攻撃です。狙うで敵の妖怪に目印となるピンを刺しましょう。ピンがうまく命中すると、味方の妖怪が集中攻撃をしてくれます。またアイテム投げとこっかな。トホホギスがちょっと、使っとこっか。で、狙うでピンつけて、よし。え、これで、ちょっと導き。よし。イェーイ。いけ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 。これあんまり早く回しとったらもげそうないよね。いけ、導き。お兄さん、こちら。いいね。え、狙われやすくなるってなってるよ。大丈夫。ね、アイテム投げよう。相手に。どや。なかなかじゃん。やった。気に入ってくれた。この打てが難しいよね、なんか。あー。狙いづらいぜ。もうちょっとゆっくり動いてくれるかな。はい、来た。トホホの方。これは全体攻撃なんだ。ん？スピードダウンだけ？あ、休憩中。お、いけたいけた。仲間にはなってくれるかい？どやどやどや。あ、来た来た。倒したイガイガゴリが近づいてきた。もしかして最初の3匹は必ず仲間になってくれるんかな。友達なろっか？断ったら喉、イガイガさせるよ。喉の方か。イガイガゴリと友達になりますか？なりましょう。イガイガゴリと友達になった。ニックネームはいいです。イガイガゴリの情報を妖怪大辞典に登録した。いいね。イガイガグリの妖怪メダルをそのまま持っていくことにした。キュッピーで休憩しよう。あ、そっか、そんなのがあったね。HP を回復。妖怪メダルの入れ替えもここで。バトルに疲れた妖怪たちを休ませるときは、キュッピーを利用しましょう。キュッピーはヨロスマートの店内やダンジョン内にひっそり立っています。見かけたらキュッピーの力で妖怪の HP を全回復してもらいましょう。キュッピーでは妖怪メダルの入れ替えや日記をつけることもできます。必殺キャンセルのヘルプが追加されました。何必殺キャンセルって。必殺技を取りやめるってこと？ちょ、他の場所。何か。赤だったよ。待ってね。待ちましょう。お、来た来た来た。ふぅ。信号は青になったら渡る。妖怪の常識ですね。さっきの赤渡ったことにはならない。大丈夫？妖怪にも交通ルールってあるんだ。ルールを守る良い子にはきっといいことが起こりますよ。大丈夫？赤鬼やってきたりせん？妖怪の気配がする。でも同じ。あ、違う。誰？君。か？みたいな感じ？ネガティブ運を見つけた。ネガティブ運は襲いかかってきた。あれやん、なんか、負だね、負。トホホギス的な。メンバーサークルで妖怪チェンジ。くるくる回せ。メンバーサークルを LR ボタンで回すと敵と戦う妖怪を変更できます。敵や味方の状況をよく見て、その状況に合った3匹を選びましょう。え、ジミー仲間にしたいんだけど私。これ真ん中の子じゃないといけんとかある？え、あったっけ？ちょっとよくわからない。とりあえず相手に使おうっと。あ、ジミーにあげたわ。うまいでござる。いくよー。ミミ。待って、これで。あ、ほんとや。回せた、回せた。あ、おしっぱじゃないといかんのよね。なるほど。ちょ、待って、イガイガグリ。いけいけいけ。え、なんかイガイガグリしかおらんくね。ちょ、待って待って待って。え、ちょっと待って待って。イガイガグリしかおらんって、それ。え、そうよね。ちょ、頑張ろう。え、どういう感じ？ちょっとよくわからんねえけど。あ、技 OK。びっくりした。トホホギスが一発でやられたんかと思った。
こっちが会心みたいな感じだったのかな。お兄さんこちら。でも君あんまりもう体力がない気が。あー狙われちゃいかんやん。カチカチ。ちょっと待って、セミ丸。撃て撃て撃て。あれ撃ていくね。待って、できてない。ちょ待って。ちょ待って待って。ちょ待って待って。ビンビン切り。一回リズムが狂ったらちょっと難しかった。ふぅ、セミ丸強い。処理。ちょっとあの、導きがやられてしまったけど、体力少ない時に自分に攻撃を集中させてしまった。でもこれ一応、ね、あの、裏によってもレベルは上がるよね。ふぅ。おにぎりをあげたジミーではなくて、何もあげてないネガティブーンがやってきたんやけど。強すぎる分、絶対勝てないから友達になる分。ネガティブーンと友達になりましょう、じゃあ。パーカー着とんかな。ネガティブーン。ネガティブーンと友達になった。ニックネームはいらない。これで3匹やろ?ネガティブーンの情報を妖怪大師店に登録した。なんかさ、ヒョロヒョロした感じの子しか仲間になってないんやけど大丈夫いける?ネガティブーンの妖怪メダルを手に入れた。ネガティブーンの妖怪メダルをそのまま持っていくことにした。いや、あの、キュッピーで回復した方が良くない?いけるんかな、そのまんま。だいぶ妖怪メダルも集まってきましたね。しかし、どんより犬と戦うとなると、もっと強い妖怪がいてほしいですね。ん?とても強い妖気を感じました。これはかなり強い妖怪が期待できそうです。その場所は、どうやら魚屋さんの近くのようです。行ってみれば何かわかるかもしれません。あ、これ、ジバニャンってこともしかして。行きますよ。早速魚屋さんに行ってみましょう。ウィス。妖怪の種族とは、うすら影、にょろろん、いさまし、不思議、凍結、プリチー、ポカポカ、不気味、不気味、不気味。今のところさ、うすら影と不気味しかおらんくない?そんなことない?妖怪は8種類に種族に分類されます。種族によって得意なことが違います。メニューの妖怪メダルで、妖怪に種族を上記のマークで確認できます。種族の組み合わせ次第で、バトルの戦い方が大きく変化しますよ。魚屋さんで話を聞きに行ってみよう。ってことで、こっちの方向ね。お、あっこや。大丈夫?なんか私、マップしか見てなかったらさ、そのうち赤信号で、ほら、飛び出していきそう。待って、ガードレール。ガードレール。どうも。個性的なお顔だね。いらっしゃい。何か用かい、お嬢ちゃん。最近ここの交差点で急ブレーキかける車が多くてな。ほら、やっぱり。危ねえったらないや。お嬢ちゃんも車には気をつけるんだぞ。ビビッときましたよ、エナちゃん。これこそ妖怪の仕業に違いありません。交差点を念入りに調べてみましょう。もちろん車には十分気をつけてくださいね。魚屋の近くを妖怪レンジで調べよう。ということで、え、もうすでにこれで調べたんでよろしくって?え、待って待って待って。何にも。え、なんもないけど。待って、もうちょい。もうちょっと道路に飛び出した方がいいんかな。あ、この辺りってことか?あ、おったおった。猫たちに紛れて。はい、来たー。妖怪を見つけた。どうも。にゃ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 。なんだかすごい集中してるね。すごい気迫ですね。やはりこの妖怪がものすごく強いのでは。うん。今までの妖怪とは一味違うって感じがする。にゃにゃ、来たにゃ。最初やけんまだちょっとすごいっていう扱い。まあ強いけどね。来たにゃ。かわいい。スローモーション。声まで。かわいそう。大丈夫か。猫たちもいなくなってるけど。また負けた。また負けたにゃん。大丈夫?大丈夫なのかわいい。人間?俺っちが見えるにゃん?見えるよ。そうだ、あんた、エミちゃんを知らんかにゃん?エミちゃん?
エミちゃんって？そうか、知らんにゃか。俺っちがまだ猫だった頃、この交差点でトラックにはねられて死んだのにゃ。悲しい。その時大好きだった俺っちの飼い主、エミちゃんはこう言ったにゃ。トラックにはねられるなんて、ダサい、と。そっか、そういう感じの子やったか、そういえば。え？エミちゃんって人ひどい。違うにゃん。いや、車ごときにはねられて死んだ俺っちが悪いにゃん。だから車を倒せる強い猫になって、エミちゃんに会いに行くつもりにゃん。でも、いつもはねられてばかり。他の妖怪にも馬鹿にされる毎日にゃん。悲しいよ、ジバにゃん。おまけに大事なエミちゃんの写真も、その妖怪たちに撮られるし。写真を撮られたの？そうなのにゃ。俺っち本当にダサいにゃん。馬鹿にして、大事な写真まで撮っちゃうなんてひどい。ウィス！アイナちゃん、ここは彼のために、エミちゃんの写真を取り返しましょう。よーし。うん、そうだね。あのさ、その写真を奪った妖怪ってどこにいるか知ってる？にゃん。そこの魚屋の裏にいつも集まってるみたいだけど、それがどうかしたにゃ？うん、なんでもない。ありがとう。あなたはゆっくり休んでて。あ、そういえばあなたの名前は？私の名前はアユナ。死ぬ前のことはエミちゃんのこと以外覚えてないにゃん。自分の名前も。でも、他の妖怪からはジバクレイの猫でジバニャンと呼ばれてるにゃん。ジバニャンね。わかった。行きますよ。魚屋の裏、どこから入るんでしょう。近くを探してみましょう。これって、あれ？グレルリンかな。魚屋の裏道にいる妖怪を探そう。ってことで注意とまた。よいしょー。多分、ここじゃね。来たよ。なんだか暗くてちょっと怖いね。こういった暗くて人気のないところは、妖怪たちがよく集まってくるんです。手強い相手も多いですが、その分仲間の妖怪たちの成長も早まります。集まってきた妖怪たちはいきなり襲ってくることもあるのでご注意を。またこのような妖怪が集まっているところでは慌ただしい状況のため日記でのセーブが行えません。くれぐれもご注意ください。何あれ、マスヤって書いてる。誰？待って。いやー、来ないで。小経験値玉を手に入れた。あー来たー。まあ、とりあえず戦ってレベルも上がらんといかんけんね。で、グレルリン。グレルリンって決まったかはどうかわからんけど。あ、多分あれそうやろ。10円ガムを手に入れた。これなんか宝箱というか、あれの色はなんか関係あるんかな。どうも。その写真は？なんだてめえら。それジバニャンの写真よね。返してほしいんだけど。ジバニャン？あー、あのダッサい妖怪か？なんだてめえら。あのダサネコの立ちか？ダメだよ。その写真返してくれない？ジバニャンの大事なものなの。おらおら！やだね。こんなまぶい女の写真。手放してたまるかってんだ。気をつけて。妖怪でも、人間の女の子可愛いとか思うかな。襲ってきますよ。気をつけて。押し来たー。これは仲間にはならない。まあ、いいか。頑張ろう。ミミ。とりあえずあの、できんくね。ちょ、待って、とりあえず、ドホホギス。よし。全然合わせれんかった。リズムが。いけ、ドホホの子。3匹きっちり並ぶようにはできんのかな、これで。あ、ネガティブーンいけるやん。あー、消えた。導き、もしかして、ドホホギスやった。しかも見てなかった、合わせろ。え、あー、やられたよー。カチカチ。待って、イガイガグリ頑張ろう。ちょ、せっかくネガティブーンやった。初めての技が見れるかと思ったのに、誰がやっつけた。ちょっと、私の苦労は。あ、一応あれか、やられても。え、やられとったよね。ん？やられとったっけ。わからねえ。わからねえ。経験値入ってなかったような気もする、今。くそ！もう絶対許さねえ。ぐれてやる。ぐれとるやる、どう見てももう。エミちゃんの写真を手に入れた。ジバニャンは一緒に写ってないの。とっくにぐれてますけどね。ひよね。うん、とっくにね。さあ、ではエミちゃんの写真をジバニャンの元へ届けましょう。
ジバニャはあの場所にいるの。え、なに？びっくりした。ジバニャに写真を届けよう。ゴヨーダさん、久々。君、見ていたぞ。今退治した妖怪は、妖怪軽犯罪法を犯した罪で指名手配されていた妖怪だ。あれよね、妖怪ウォッチ、寿司で結構出てきたような気がする。指名手配されていた妖怪って、おじさん妖怪が見えるの？もちろんじゃ。奴はリーゼント伸ばしすぎ罪で、俺が追い続けていた星だったんじゃ。え、許してあげて、それぐらい。リーゼント伸ばしすぎ罪って、何その罪？俺が長年追い続けていた星をあっさり退治してしまうとは。君なら頼めるかもしれんな。よし、決めたぞ。君を、本日をもって妖怪捜査官に任命する。これは、なんか、サブクエスト的なものができるようになるのかな。妖怪捜査官。そうだ、街にはびこる指名手配妖怪を捕まえること。そして、街をパトロールして、悪い妖怪を倒すのが君の役目だ。正義の心に燃える君の目を見れば、わかるぞ。協力してくれるんだな。何も言ってない。妖怪捜査官とはすごいじゃないですか。協力してあげましょう。まあ、いいけど。それでこそ、俺が見込んだ子供だ。この町の平和は、君の働きにかかっておるぞ。重いよ。俺は小柳郵便の横で張り込み捜査を続けるから、用があったら声をかけてくれ。小柳郵便、まだ通りかかってないね。指名手配妖怪を捕まえろ。捕まえて、パスワードをゲット。罪を犯して桜町に逃げ込んだ妖怪。それが指名手配妖怪です。何パスワードって。そんな悪い妖怪を放ってはおけません。怪しい妖怪を見つけたら捕まえてください。3回捕まえればパスワードを聞き出すことができます。パスワードは小柳郵便へ。パスワードを手に入れたら小柳郵便の2番窓口へ。パスワード入力は桜ニュータウン小柳郵便の2番窓口から行います。困った時のご用ださん。困ったら会いに行こう。小柳郵便の左側で待ってるぞ。ちなみに、ご用者さんに行けば、指名手配に期限を教えてくれます。寿司の時と同じような感じか。ご用者さんからクエストを受けて、妖怪パトロールをお手伝いしましょう。これでレベル上げとかができるんかな。クエストを無事に達成すると、ご褒美としてアイテムをもらえます。ただし、クエストは1日に1回までしか受けられませんので、ご注意を。少な。少な。なんかおった？さあ、ジバニャン。ちょ、待って、また。また、きっちりと。はい、来たー。取り返してきたよ。はい、これ。エミちゃんの写真を手渡した。これは俺っちの。まさか取り返してくれたのにゃ？大事なものなんでしょ？ありがとうにゃ。写真一つ自分に取り返せないなんて、やっぱり俺っちは。ダサくなんてないよ。全然ダサくなんてない。むしろすごいと思う。見返すんじゃなくて、見直してもらうために諦めずにトラックに挑むなんてさ。私には絶対できないよ。ありがとうにゃ。ありがとうにゃ。これからも頑張って、ジバニャン。私応援してるから。ね。ありがとうにゃ。俺っち頑張るにゃ。お、友達に。俺っちたちは友達にゃん。いつでも呼び出してほしいにゃん。ジバニャンと友達になった。ニックネームはいらない。ジバニャンの情報を妖怪大辞典に登録した。プリチーだ、プリチーだ。ジバニャンの妖怪メダルを手に入れた。そして、妖怪大辞典の封印が一つ解かれた。元気を取り戻すジバニャンからは強い勇気を感じます。期待できますね。やはり私の直感に間違いはなかったようですね。ウィス。まあ、車には勝てませんでしたが。行きますよ。それでは、アイナちゃん。ドンヨリーンと戦いに家へ帰りましょう。友達も増えたし、今ならきっと勝てるよね。自分で戻るんすかね。ぽいね。妖怪メダルを入れ替えよう。バトルに出せる妖怪は妖怪メダルをセットしている6匹までです。集めて妖怪メダルを入れ替えたいときは、ヨロズマートなどにいるキュッピーか、自分の部屋に置いている妖怪大辞典を調べて、妖怪メダルの入れ替えをしましょう。同じ種族で陣形を組もう。妖怪メダルが集まってきたら次はメダルの配置を考えましょう。メニューの妖怪メダルで手持ちのメダルの並び替えができます。同じ種族を隣同士で繋げるとバトル中に様々な効果を発揮します。そんなんあったのか。それが陣形です。陣形は2匹より3匹繋げた方がより強くなります。陣形を意識して妖怪を並び替えればバトルで有利に戦えますよ。
家に戻ってどんよりん戦おう。ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますのでそちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。なんかジバニャンが仲間になるんなら、あんだけね、弱っちい妖怪3匹を捕まえた意味はって思ったけど、ジバニャンまで揃えて6匹になるようにってことか。